こいつら一体何なんだろう。お前たちは何者だ。お前が豪炎寺修也。よし、あのね、かさみの中で他のメンバーはね仲間にしようかなと思ったんですけど、結局仲間にできなかったんで、もうこの状態でいっちゃおう。あ、これってさっきのやつじゃない？あれ、今のは監督の知り合いですか？まあそんなところよ。それより出発の準備はできたのかしら？あとは豪炎寺さんが戻ってくるのを待つだけっすね。あ、びっくりしたっす。そうだ、大事なものを忘れてた。遠藤くん、どこに行くの？遠藤、何をしてるんだ？あった！それ。それか。おじいちゃんの特訓技ノートだと思ってた。それ、大切なものだったのね。雷門中サッカー部の看板。部室はこんなにめちゃくちゃになったのに、ちゃんと残ってたっすね。俺は、エイリア学園を許さない。サッカーは何かを壊したり人を傷つけるためにやるんじゃない。宇宙人に本当のサッカーが何かを教えてやる。ああ、俺もそのつもりだ。もう一度奴らと戦おう。そして勝つんだ。どんな相手でも一歩も引かない、それが遠藤だよな。引かないぜ俺も。うん、ライモンイレブンの新しい挑戦だね。入院しちゃったみんなのためにも頑張りましょう。うわー、俺たち本当に宇宙人と戦うっすね。なんだ、またトイレでやんすか？これは武者震いっす。俺だってライモンイレブンっす。やるっす。よし、やろうぜ。まったくお前は、相手は宇宙人だぞ。いつもの調子でやろうぜはねえだろうよ。あ、豪炎寺も来たよ。あ、豪炎寺、優香ちゃんへの挨拶もういいのか？どうした？なんか変な顔してるぞ。優香ちゃんの具合良くないのか？いや、あいつは大丈夫だ。行こう。さっきなんか、二人組の男の人になんか話しかけられてたけどね。いや、なんでもない。とにかく11人揃ったようね。さあ、この東京を離れて選手探しよ。わあ、どこ行くんだろう。でも俺たちは日本一になったんですよ。俺たちが勝てない相手に一体誰が勝てるって言うんです？あなたたちは知らないみたいね。フットボールフロンティアには出場しない強豪チームがいることを。いや、そんな奴らいるんだ。じゃあ何を目指してやってんだろうね。どういうことですか？野球部なのに甲子園目指さないみたいな感じだよね。もともとフットボールフロンティアに興味のない学校。さらには危険分子だと影山に判断されて出場権を剥奪されていたチーム。あー、そっか、影山はフットボールフロンティアの会長かなんかだったから力あるんだよね。全国にはそんなチームが数多く存在してるの。そうなんですか？そういうこと。あー、じゃあもう優勝校って言って言うのは胃の中の蛙ってことなんだね。だからあなたたちが本当に日本一と言えるかどうかはまだわからないってことなの。そんなことが あったんだ。面白くなってきたぜ。日本にはまだまだ強いやつがいる。そいつらを探し出してやるぜ。理事長、大変です。奈良で財前総理がエイリア学園に襲われました。財前総理。なんだと、財前総理が？それで総理は無事か？総理大臣まで出てくんのこのゲーム。それが、総理はエイリア学園に連れ去られてしまったそうで。あ、もう日本終わったわ。なんということだ。総理を誘拐するなんて、奴らの狙いは一体何だって言うんだ。みんなすぐに出発よ。奈良に行けば何か手がかりが見つかるかもしれないわ。奈良の大仏みたいね、これ。
はい、早くエイリアを止めなくっちゃ。あと鹿に餌あげたい。しっかりな。お前たちならエイリアに勝てる。俺はそう信じているからな。はい、響監督、行ってきます。さあ、キャラバンに乗り込んで。まあ、キャラバンっていうか普通のバスね、これ。影山どうした？またトイレか？違うっす。なんか急に宇宙人が現れたり、知らない監督が出てきたり。考えれば考えるほど謎だらけで頭がパニックになるっす。わかんないことは考えたってしょうがないだろ。俺たちがやるべきことはエイリア学園を倒してサッカーを取り戻すことだけさ。そうっすね。俺も頑張るっすよ。頼むぞ、遠藤。へえ、ダイモンイレブンが動くのか。これは僕たちも黙って見ているわけにはいかないな。なんだろこいつ、アフロディじゃないよね。後ろ姿で全く分かんないわ。地上最強のメンバー探し頑張ってくれたまえ、遠藤くん。ちょ、謎のやつが出すぎだって、このゲーム。いや、キャラバンそんな広かったんだ。あれ、遠藤くんも怖いの？うん、全然。俺、今最高にワクワクしてるんだ。だってさ、ものすごく強い相手がこの旅の先で待っているんだ。一体どんなやつなんだろうな。こんな時にワクワクだなんて。お前らしい。それでこそ俺たちのキャプテンだな。じゃあ出発！出発！元気なさすぎ。いや、ちゃんと運転してよね。めちゃくちゃ飲酒運転みたいな感じだったけど。この人運転してんだよね。次回予告、なんかアニメみたいだね。すげえ、なんか俺ここで実況やめなきゃいけない感じになってきたから。次回予告とかあるんだね。妖怪ウォッチ、あ、妖怪ウォッチでもあったな、そういうの。例えば妖怪ウォッチ3なんかはなんか次回予告みたいな感じでね、さっきの稲妻イレブンみたいな感じだったけど。なんで、じゃあキリがいいのかわかんないですけど、じゃあここで一旦おしまいにしましょうか。